本市は歴史と文化、またあの近代が揃った大変面白い町です。文化と歴史が両方あるとても楽しい町です。松本市は音楽の街とも言われています。8月に世界的指揮者小澤征爾監督の征爾小澤松本フェスティバルが開催されます。ぜひお越しください。将棋のルールは知ってます。でも自分からあんまりやったことはなかったです、はい、すごい興味持ちました、はい、興味持ちました、はい、すごい方だなっていうのが分かりますし、やはりこれだけ大勢の方が集まるってことは、先ほど周りの方にお話を聞いてたらちょっと名人が優勢なのかなと思ったんですけれども、でもあのぜひあの私たちと同じ20代の挑戦者に頑張ってほしいと思います。私も同じ